構えてください。まず返して、で相手の人が動こうとしたら止めると。はい、これ分かったら止めると。前、うん、そう、いや体を動かさないで、体を動かさないで手を前へ突き出すよ。ぐーっと大きく、うん、で止めてください。これもぐーっと、なるほど、うん、ちょっと自分で、うん、ちょっといいよね。これ前もちょっとやりましたね。あ、お、止めてください。と当たらない、うん、返して、もっともっと柔らかく持って、はい、もっとね、もっとこれ突き出すようにして、スーッといくとぶつからない。はい、もう一回、うん、そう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 、あんまり体を動かさなくていいですよね。中腰でいいです、足はいいですよね、手の、うん、結構だけ、うん、動くとこ分かったら止めてやってね。そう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 、うん、それだと加速度的なやつをゆっくりやってる。大体こう皆さんそうですよね、加速度運動をゆっくり動いてるだけで、相手が下ろそうとする気配が分かったら止めると、そういう受けでやってください、ね、そうですね。その時に、この辺の上肢体の筋肉使わないで広背筋を使うと。したらこれ下ろすの、これ締めちゃうね、向け向け、そうですね、一つまずここで抜いて、で動く前に消すっていうかね、抜くとかそういう感覚も意識するといいですね。スーッと、うん、止めて、スッとこれ消すんですね。あとは、あとさっきの礼して刀抜きましたけど、礼式とやってください、と受け付けてください、うん、もっと普通に 楽にして、はい、で、うん、動こうとしたら止めるって、分かったら止めるってですね。でこれ緩めて、うん、静かにやるといいですね、うん、分かりやすくしてね、当たったらピタッと止めてね、うん、それは当たっちゃう、うん、当て、あ、軽く最初から当ててて、ぶつかったら、うん、こう止めてね、そうそうそう、うん、でこれ抜いて静かに、で、あ、ちょっと締めちゃう、あ、そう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 、うん、これいいですね。タッチ抜いてください。ちょっと戻りますけど、今例がまあかろうじてできました。で塚に手をかけて、あ、ちょっと押さえてください。あの動こうとしたら止めるっていうね、そういう受けで、はい、そうするとこれタッチ抜けなくなっちゃうと。それ柔らかく抜いていく、で構えて型に入ると。止められない。これもちょっと復習してくださいね。体こうねじんないね。スね、スッとこんな感じ。
出ません、ね、でこれを固定でやってみてください、はい、相手が動こうとしたら止めるっていうね、あの敏感に反応してください、早いところで、うん、ドットシフト、うん、それは反動つけちゃう、うん、もうちょっと静かに、もっとね、もっとね、細くしてね、いいですか、 いなくなるんですよ、消して入る、そうですね、あ、ちょっと貸してください、これでしょ、これでね、こうに入る、これだと重さゼロですよね、このぐらいの人の反応だと、いいですか、こう入る、一緒についてくるみたいに同時に動いてきちゃうでしょ、これだとだほとんどゼロなんですよ、こう入って早くしても同じですよね、やっぱ早いから、だから早くするんじゃなくて、その正しく動いて一番早い動きを、この出だしのとこですよね、このところで、何かね打ってきたら止めると、ね、今だと止まるでしょ、はい、うん、それは止まっちゃうね、じゃあちょっとギュッとギュッと持っててください、あ、はい、うん、普通に壁になっててもらってね、ここで入る、こういう丁寧にやってみてくださいね、出だしだけですから、スーッとこう、ちょっと怖いね、なんか言いそうになっちゃうな、ちょっと これ言ってください、きちっと形をね、構え取ってくださいね、前足まっすぐ押さないでね、待ってて動こうとしたら止めるっていうのね、ちょっと難しい、うん、ちょっと足がね、移動しちゃいますね、重心がね、シフトしちゃうと、うん、これ1本目の構えですからね、この形でね、いいですか、スッとこう、今度いきなり腰が崩れてきますね、ずっとこれ崩れてくる、こうね、蹴らないようにやってみてください、とりあえずこれも持ってみますか、後ろからちょっと軽く押さえてもらって、動こうとしたら積極的にひょいと止めるっていう、そういう感じでね、うん、1、2、今2歩出てきました、まあ、この辺はちょっとあのルーズでいいですけど、ここからですね、スーッと、そうすると、あの追い切れないと、これ上半身の動きばっかりじゃないですね、これ使うとあまりダメなのできないね、はい、いや、行きましょう、まあ、とりあえず動いてみてくださいね、うん、そのダメな動きをだんだん消していけばいいですから、はい、ちょっと反動つけないで、腰は上下させない、うん、そのままいきなり動いて、そうですね、そうするとまあちょっと当たるかなって、うん、それでいいですね、したらもうちょっと手を積極的にこう大きくね、大きく上げて、はい、うん、うん、その膝の屈伸をね使わない、そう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 、うん、とりあえずちょっと大きくグッと動いてみてください、うん、もっと全部動いちゃっていいですよ、少しはあの重いですから、うん、そうそうそう、持っていっちゃって、持っていっちゃって、うん、ちょっとまあまあこの辺の段階ではそんなに無理はないっていうね、だからこの辺で受け付けてやってですね、あ、それはね、じわじわと加速度的な動きの、そうですよね、いいですか、いきなり動くの、おそれあのね、あんまり荷物になんないで、出だしで抑えられなかったらその倒れるまで頑張んないで手離しちゃってね、一回ずついちいち転がってたんじゃね、もうスーッとこの辺ほら、相手のこの接中線上正面を割って入る、で、そこのとこなんですね、外して
ここまで順で来て手動いてないんですね。こっから振り上げるところを抵抗つけ受け付けてやってみましょうか。硬い、これも硬い、はい、もっと柔らかくしてもらって、ここからここからね、ここから出ますね。スーッと、今こうなってね、だからそこを見てそこへこう行くんじゃないんですね。これは刃筋がこんなになっちゃうと、この位置から受け流してここでおしまい、これに足が一歩つく、ここで切ってるんですね。体に対してこの太刀はこういう刃筋でまっすぐ入ってくるんですね。だからこういう振り下ろしのこういう動作はないんですね。こっからこういうふうに肩の形がこうですね。この辺をまず形を作って、で受け付けてもらって、あの手で止めて、うんね、ここから、うん、本当ね、どうしよう、もうちょっと前にいて右手で、うん、右手で止めててくださいからね、うん、ここから行くんですね。この辺をやってください。これ厳しいよ。これは厳しいですね。で、まあちょっとやってみて、やってみて、はい、自分でやってみて。厳しいって。うん、厳しいや。取られちゃってる。厳しいや。ね、いなくなっちゃうもんね。ちょっと難しいか。こっちから行こうか。こっちからね。はい。ああ出ちゃった、止められちゃうね。ちょっと待って、いいですか。これでほら、いいですよね、受けが厳しい受けでいいですよね。取って、はい、これは早いですね。あそこが作れるとかなり攻めがね厳しくなりますよね。下がってきました、受けですね。引き下がってきて、ここから同じですね、もうちょっと持つですね。こう入るのね。ね、胸をこう折りたたむような感じでね、これで終わります。これはと、これはダメですね。これでいってくださいね。じゃあそこのところをちょっと受け付けてやってください。はい、ああね、いいですか。ちょっと教えてください。こう出るんじゃないんですね。はい、体を寄せながらってんじゃなくて、いきなり全部一調子に引き下がってきて、スーッと。とにかくいきなり全部動くようにしてくださいね、はい、こういうふうに、ね、重心移してからじゃなくていきなり移る。あ、これ難しいですね、足がね。 1,2,3 と引き下がってきました。いいですか。いきなり行くんですね。だちょっと難しい、ね、あ、それ手見えますか。こうするのが分かったりしたら止めちゃうと。いいですか。スッといなくすんだね。これ入れ替わり、いいですか、うん、足首とまあ膝あたりでこう止めるような感じでね、はい、これでね、いいですか。これ、ね、スッとこういなくなるんですね。いなくなるって言ってもこういう腰構えだから、ね、皮腹筋がこう緊張してるから、腕の練習の時みたいにこう
だらっととりあえずは全部脱力するっていう感覚はないんですよね。こう支えてますから。それでこうだから浮き身とか無足とかって言ってその消すという感覚ですよね。いなくなると。スッと抜いてこうゆっくりでいいですね。きちんと、きちんと使うと。それは強引ですね。スッといなくなる。スッといなくなるんですね。スッと浮いて、これいいですよね。これは術者 の、 あの上級者の受けですからね。あの固く持ってるとさっきみたいに飛ばされちゃうから、もうその剣道今打つぞつくぞっていう状態と同じだから、柔らかく測ってて動くところが分かったらそこで先に止めちゃうっていう。厳しいところですね。やっぱり最初からこうこっち来るっていうのは分かりますよね。こうでしょ、スッといなくして、いいですか。すこういう感じですね。いいですか。いいですか。すっとほらこういう、わかります。これわかんない、わかりにくい。こっちはすっときて、ね、なんとなくだね。受け両目、うん、下がってきたところでいいや今のね。打ち込んでスー、このところですね。このところだね。うん、これを使いたいですね。もう一回、ここなんでしょうね。うん、ね、まあこのぐらいの足を使ってもらえればいいんじゃないですか、最初はね。左右気をつけてね。左右の人気をつけてね。ここを止めてください。あとはこの形を、この形ですね。で切ってついて、次も同じ形。はい、最初にまずこれを抵抗つけてやってみてください。今度いいんですね。スッスッと、スッと抜いて、このさっぱりしてますね。ゆっくり、ゆっくり入る。ゆっくりやってくださいよ。はい、ゆっくり入る。ゆっくり入って早いね。はい、足気をつけてくださいね。寄った時に足が、
じゃあちょっと通して、さっとやってみましょう。3本目ね。後ろ下がっちゃダメだ中田さん、はい、あの入れ替わるとき、うん、足だけ要するに腰を開くっていう感じだね。手もっと前出して相手の固定狙って前グッと突き出して固定を切る。固定を切るだよ。左が死んじゃってるでしょ。それだと左手が死んじゃってるでしょ。立ちが伸びないでしょ前に、はい、うん、こうなっちゃっていくから、はい、うん、これきちっと取って、うん、そこそこ、まあまあこのぐらいの形に収まるようにね、はい、この状態なんですね。あ、はい、あの背中のここが、あ、はい、で固定から透かして相手、え、これちょですね、うん、これであの相手見ていくと、こういう背中じゃなくてね、こう入ってくるんですね、うん、ちょっと苦しいですけどこれが、あ、はい、ね、ここのところですね、あ、はい、ね、それでちょっと意識してね、あ、はい、で、あとじゃあお願いします、ね、このパターンでやってみてください。これでしょ、これで入ってこう入るね。これまあ上級の国の人はやってください。だからそう、ゆっくりでいいんですよ。それをあのなんだ、切ってこれ使ってね、これ使ってここへ入る。でふっと来た時にこれだ、結局こう後が使えないと使えないのね。だから ゆっくり合わせてもらって、その形を切ってこのしのりを使って、これちょっと近いですけど、うん、ね、固定切ってずっとこの余さないでついて入って、ね、それをまあちゃんと解消の稽古でずっと入って、はっ、だからちょっと受け待ってやってね、はい、あのこの形にちょっとこう、はい、収まるまでね、はい、収まったらふっと引いて、そうすると勢いついちゃうでしょ。クッとこうスッとこう抜いて抜いてっていう感じで、そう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 、いつでももうあとこっちだけど森下さんの訓練ね、そういうちっちゃって、下へ下ろしますから、はい、あの止めてください、うんうん、ね、まあいいや、それをちょっとまず止まらないように順でいってくださいね、こうね、これは大きく使ってこうならないようにね、はい、大体こういう人多いですからね、こういう形ですからね、これ脇止まってますから、ここでこれに状態がこう入るわけですね、こういう格好にならないように、行ってみましょう。ちょっとですね、こう固定切りました、はい、うん、まあ持ちやすい形で何でもいいですからね、ここからちょっとこっちだと邪魔ですかね、どっちがいいんだ、もうこの辺がいいんですかね、止めればいいですからね、待ってて、下でも何でもいいや、待ってて固定切ってスーッと、ね、そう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 、うん、で止めてください、うん、でね、上半身がこれ使ってくださいね、ちょっといいか、まだ重いですね、ね、スーッとくとちょっと軽くなりますか。これは行かないんですよね、それを順体で行く、これは行かない、ね、体で入って足首取りやってみてください。嫌がって止めてよ、あの動こうとしたら足取りきますから、こう止めると、待っててね、そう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 、スーッと取り込むね、こうでしょ、あ、逆逆、こういう風にいくわけ、ちょっと持ってください、
こういう風にいくんですね。どうでしょうか。これわかります？え？この状態わかります？わかんないですか？これで。ちょっと難しいですよね。ね。はい。出てこいの皆さん分かってるから、こういうところで剣を使ってくるわけですよ、ね、こういう段階からもう反応してくるって、変化してくるってですね。はっ、はっ、そうですね。でこっち、それをどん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 溶かしていくんですね。じゃあ受けやってください。こうなるべくこうただ開けないでこういうふうに入ってくるか、あのこれ防いでくるか、ね、これちょっと、ね、甘くなっちゃう。はっ、切らせて、はっ、まあいいじゃないですかね。じゃあまあちょっと普通にやってみてくださいね。はい、もう一回、はっ、はい、いいですよ。はっ、はい、すごい受けですね。すいません、振りかぶりませんでした。いいです、いいです。はい、もう一つ、はっ、はい、もう一つ、はい、なとこですかね。はい、はい、した、合わせ技で、ここでか、あそこ取りたいですね、こっちはね。ここに被った時にも出してますか。うん、止まっちゃいますか。うん、いいんですよ、それあの見える人の反応だから、そんでいいんですよ、うん、だからただ受けの稽古としてはあのそれをなんとか止めて、これで切って、あ、切られましたという形の収まれば誠に結構なんですけどね。どっちかっていうとほら、あの攻めが早いから型が壊れてるという結果ですよね。鳥の毛だけの動きになっちゃってね。ちょっと受けの人がそれを合わせるってのはもっと早くないと合わせきんないっていうね。それはしょうがない、ね、受けね、やらかけってくださいね。あんまりこうペッペやんないですどうもね、気合入るとあのバリバリ入ってきちゃうから、これはねダメなんですよ。もう徹底的にね、そう壊していきたい。はい、ちょっと壊れちゃったよね、ぬるくなっちゃう。ゆっくりやってもこうずっと取りたいんですね。これはまだいいですよ、さっきのでね。これはちょっと甘いんじゃないですか、うん、攻めがなくてただ動いちゃうと、はっ、ここでしますかね、鳥、うん、うん、
まだこう誘導するが出ちゃいますね、癖がね。それだと 奥の傾向になっちゃうからね、こっちパッと変わるのね、これで取って、はっ、ふっ、奥立ちですね、はっ、ふっ、ふっ、まあまあいいですか。ついて長くついてブーンと入るやつ、これ動かした分だけ見えますから、これもこのまんまして、ここで回してここで返しておしまい。こう上上げてね、こうやって担がないで上上げて、後ろで壁ついちゃう。そうだね、これ握ってください、はい、ね、スーッとこう、これを やってみましょうね、引けるかどうか、引けるかどうかやってみてください、ちょっとね、こうつきました、ちゃんと持っててよ。まあやってみて、浮かしていくね、ね、こういうの使うね、この辺の方たちはね、つきました、ちょっとゆっくり固定切って、つきました、スーッとこう、まあ、静かにやってみてください。順でくるんですね、これ体がまずきちんと動かないとね、順体ってのはこれ動かさないってことですから、それで肩の場合には人動作人動作があるんで、その人調子っていうことがあるから難しいんですよね、ね、動かさないで動くっていう、ちょっと止め、さっきのね、あのなんだ、足首取りもそうですけど、これを動かさないで動くから何でもできるんですね、カチカチに固めて動くっていうことができないんで、こうとあの止められちゃってたわけですよね。それを今度は型になると人動作動かなきゃいけないんですね、何か。そうするとこれもそうですよね、こうなってるやつ、まあ、横にこう切りたいとね、そういう時にこれもう行かないですね、足ぶつかっちゃってて、それを人をつで使うとという難しさがありますね。消して頭を脅かす、このところ気をつけてください、はい、最初は順体ってやってたから、ちょっと大きくゆっくり巻いてください。そうするとぐーっと、ね、これ動いてないんですね、動いてない、でここからもう肘が真ん中渡っちゃって避けちゃってると、だから動いてなくてもうかわしちゃってるんですね、ここまで。だからまずこれがその手を動かさないっていう基本がちゃんとできてれば、これだけでまあ一つの段階はいいんですけど、今度はそうはいかない、ね、悪くはないけど良くはないですね、これは、ね、それに、人動作ついてくるんですね、早く入る、これを使うんですね、顔を撫でるようにって、
それに合わせると。そこだけ気をつけてやってみてください。そこへ落ちないの？ここへ入ってくる。それ切られちゃう。これ引いてくださいね、左胸ね。足来て、パッと入って。これ浅いよね。これこてきますかね。きません。ね。ちょっと交代しようか、はい、ね、やろう。はっ、はっ、はっ、遠くなっちゃった。はっ、攻めがなくなっちゃうね。うん、はい、はっ。面白くないね、こういうのね。ちょっと受け。はっ。構えちゃうね。防御体になっちゃうか、自然にね。ピタッとこうね。うん、まあやっぱり同じだよね、肩壊れちゃうんだよね。パッとこうなっちゃうんだよね。緊張しちゃうんだからね。はっ。あ、そう、奥立ちになっちゃうね、うん、よいしょ。あ、表ですからね。本当ですね、表の受け。そう、はい、まあいいやね。終わっちゃったら終わっちゃったらいいんですけど、このぐらいゆっくり大丈夫ですよ。スーッと、そうね、いや、ちょっとこのとこね、ハッとくると、これでも崩れますから、ハッと頭沈むと、こう、うん、こうね、切れるなって、ハッとここ浮くと崩れますから、ゆっくりです、あんまりこうね、細かく慌てないで、スーッスーッと、ハッスーッ、こんな感じで、ほっ、はい、ね、これだとまあまあ奥の感じかな。そうですね。うん。まあね。こんな感じでした。
はい。ゆっくりな立ちが避けられないっつう。で、だから崩しが先に欲しいわけですね。来るなっていうところでね。待ってたらこれ切られちゃう。で、さっきのあの速さで間に合って出てるわけでしょ、頭。だ普通にあれでそっとやられちゃうとバカッと入っちゃうね。あんまり慌てないでね。はい。もうちょっとね、柔らかくしたいで、柔らかくしたいよね。難しい。あ、ちょっと待ってね。柔らかくして止めたいんだよね。はっ。はっ。Come on!